ここで昼休憩にしよう。じゃあ昼食を作りますんでちょっとお待ちくださいね。知り合いから譲ってもらったんですよ。やっぱあったかいものがないとわびしくなるからな。いただこう。美味しいですわ。このスープも実に味わい深い。そうっすか。それは良かったです。その代わり食事は期待してるんで。了解です。